待って。はい、いいよ。やがて大男は寝てしまいました。ね、初めからやってくれる。いや。やがて大男は寝てしまいました。やがて大男は寝てしまいました。夜が明ける。やがて大男は寝てしまいました。ねえ、すごい近くで読むとね。やがて大男は寝てしまいました。夜が明けるとジャックは大男とバさんが寝てる隙に面取りを抱えて逃げ帰りました。お母さんはジャックの元気な姿を見てやっと安心しました。やがて大男は寝てしまいました。やがて大男は寝てしまいました。夜が明けるとジャックは大男とおばさんが寝ている隙に面取りを抱えて逃げ帰りました。お母さんはジャックの元気な姿を見てやっと安心しました。